あ、なるほどね。光の道です。嵐が JAL の CM をしたところです。石井の実を買います。お孫さんたちとはもっと持ってきた方がいいんじゃないですか。待望の山賊焼き発見しました。買います。塩だれを頼みました。お待たせしました。どうも食べてみます。両手で取りながら食べるのは難しいですね。ね、35円。で、こうちょっと食べます。中国さ。あ、スパイシー。スパイシー。美味しい。うん。食べ応えがある。シイの実食べます。シイの実です。シイの実食べる？いる？シイの実。不評です。もうちょっとなんかそっと入れて、あ、いいよいいよ、もう危ないけど。汚れた。おお。葉っぱがね、縮んでいきよう。今日露店で買ったシイの実を、この入り上手で入り直します。
煙い。飲み物？どうぞ。シーの実食べてみます。硬い。シーの実食べたことある？食べてみる？どうも。どうも。シーの実です。パパ、どんぐりに見えるんだけど。そうそう。どんぐり？どんぐりではないけど、どんぐりみたいなもんでいいんじゃない？どんぐりも今度食べてみるか。ねえ。ほんとね、食べてみようか今度。どんぐり好き。ほんと？どうした？何もなない。くなっちゃった。シーの実があるばい。シーの実食べる？あとで。これ入れとくね。どうぞ。硬いよ。食べきった。よいしょ。うるさいよ。うるさいよ。あったまってないよ。じゃあ、もう少しね、丸いの。丸いの、だから、おお、それするか。火がね、消えよう。よう見とうね。火がね、消えよう。それだったらね、ラゲンバイ？これフルーツしようか。うん。お、来た。だよ。どうでしょう。うん。よかった。
それでは、笑うと負けよ、アップ。動画スタジオ、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。